はい。じゃあ、すみません。続きいきたいと思います。で、今日なんですけれども、メインの部分ですね。オンラインのですね、皆さんも含めてなんですけれども、プログラムのポイントと繰り返しといったところに入っていきたいと思います。で、一応ですね、今日初めてお会いする方が、いないんですけど、オンライン上にはいらっしゃるみたいなので、私どもですね、ウォクツ株式会社のですね、今回、ゼミをですね、やっているんですけども、私どももともとですね、先ほど出ましたけれども、岸博之のですね、研究室の方で、地域活動をやっているチームでございます。で、その中でですね、全国の様々なですね、事業者、で、今回で言うと、九州経済産業局の配下のですね、エリアの九州のプロジェクトに関してのご支援していますが、それ以外にも、鯖江だったりとかですね、あとは、熊本だったりとかですね、あるいは沖縄で道の駅を運営していきたいといった形で、各地域のですね、地域活性のプロジェクトを、デザインも含めたんですけども、様々な形で支援していくといったことをやっております。またですね、第4回のゼミで、講師として出ていただきましたけれども、ご出席いただきましたけれども、渋谷のキュウスとですね、三角館の連携施設においてはですね、経学であるですね、慶応だけではなくて、早稲田とか、東大だとか、東工大だとか、といったですね、様々な、代表の、大学の皆様と、あとは企業の方ですかね、そういった方々と連携しながらですね、地域活性のご支援を行っている、こういうチームになっています。で、その中でですね、我々がですね、キーポイントにしているのが、このデザイン経営の推進ですね、というものになります。で、私どもデザインという言葉を使うときには大きく2つの意味を持っています。1つ目が、皆様がご存知のとおりですね、ブランドの構築に資するデザインですね。これは見た目のデザインだとか美しいだとか、そういったところも入っています。なんですけれども、これはこれで結構ですね、皆さんやられると思うんですけども、で、私どもがですね、このデザイン経営におけるデザインを進めるにあたって重視しているのが、やはりイノベーションですね。いわゆる、なんていうか変化していく、あるいは革新していくというですね、そういったアプローチを、しっかり持っていきたいなというふうに思っています。ですので、見た目だけではなくてですね、内からですね、しっかりとですね、変化に対応する、先ほど岸もお話ししてましたけれども、変化に対応できるようなですね、そういった企業体質を作っておくことが重要なんじゃないか。で、その中でもですね、特にエシカルだとかですね、あるいは脱カーボンとかですね、そういうのは私はあると思うんですけど、脱炭素とか、そういった形で、先ほども、中本さんからもお話ありましたけれども、世界情勢も大きく変化する中で、そういった環境の変化に対応したイノベーションといったものを、どのようにやっていくのかというのが一つ課題なのかなと思います。なので、そういったですね、変化に対応するデザインとは何かというのをテーマに、1年間ですね、その変化の具体的な内容をですね、テーマに持ちながら、実践的にやっていこうというのが今回のポイントでありました。で、九州デザイン系ゼミでは、今年1年間ですね、ワークショップ及び分科会などですね、これはもう、一部企業ですけれども、ものづくり等をですね、学んでいただきながら、実際にですね、実践の中でですね、確認をしていき、そしてですね、持続可能なですね、継続的なものをですね、考えていこうという、こういう流れでやってまいりました。で、その中でですね、ゼミの内容に関しましては、第1回目がですね、デザイン思考とエシカル作業。で、2回目がですね、進化思考。そして、第3回目がサービスデザイン。そして、最後はですね、生きがいとのコラボレーションといった形で、この4回にわたってですね、お話をしてまいりたいと思います。ですので、デザイン経営といってもですね、ただデザイン経営をやりましょうではなくて、具体的にどういうことをやればいいのかといったことをテーマに書いてやっていったというのがポイントになっています。で、結構前半の方がですね、ものづくりに近いところになっていて、後半の方がコラボレーションですね、あるいはワークショップみたいな形になっていましたので、ちょっと前半の第2回から3回にかけての部分を重視というのを重きに置きながらですね、ちょっと振り返っていきたいなと思っています。で、まず最初にですね、行ってきたのが、このサービス、あ、デザイン思考ですね。デザイン系の中でも一つの中枢の考え方になっています。またですね、近年における変化といった意味で、エシカル対応ですね。エシカルというのは、地球に優しいだけではなくて、社会だとか、あるいは人に優しいといったところも入っております。なので、そういったですね、新たな考え方と基本的なコンセプトである、顧客視点のものづくり、デザイン思考について、第1回目では学んだということになっています。デザイン思考における大きなポイントはですね、どういうふうにして物事をデザインしていくのかというところになります。で、よくですね、産地ですね、我々も先ほど申し上げた通り、鯖江だとかですね、いろんな地方で産業のご支援をしてきたんですけれども、ありがちなのはやっぱりですね、技術だったりとか、あれは伝統だったりだとかですね、そういったものをやっぱ売りにしがちですよね。
で、それ自体悪いことではないと思います。もちろんそれはあって叱るべきだと思うんですけれども、なかなかですね、やっぱり圧が強いんですよね。なんかどうしてもですね、こう、なんか自社の、いいところを攻めに行きたいと思ってですね、お客様がそれが必要かっていうのはちょっと置いておいて、で、とりあえず弊社はこんなのが得意ですみたいな感じで、どうしてもですね、アピールをしようという形なんですけれども、そうではなくてですね、やはり売れるものづくりというのは、お客様自身がそれを必要としているか、あるいはお客様自身が、欲しいと思ってくれそうかっていうところで、視点をですね、ちょっと変えないといけないですよね、というところを学んでいます。なのでですね、我々としては、こういったですね、売りたいものから売れるものっていうキーワードですね、これがデザイン思考の大きなポイントであるというふうに考えています。もちろんいろいろあるんですけども、そのうちの一つとして、ここを重視して今回お話ししたということです。で、具体的な例は、やっぱり毎年挙げてますけれども、例として挙げているのが、やはりですね、じゃあお客様視点でものを作ろうといったときに、お客様に聞きに行くということをやると思うんですよね。で、お客様にお話を聞くと、あるいは、現場に行くといったことは大切なんですけれども、そのやり方がですね、間違っていないかといったところを確認していたわけです。で、例えばなんですけれども、このモップをですね、手に持っている、例えばモップメーカーだとしてですね、このモップをじゃあ、イノベーションすると考えます。いったときに、じゃあ皆さんはですね、主婦の方を、あるいは男性の方でもいいですけれども、で、会社に招いてですね、アンケートとかヒアリングをして、いろいろ話を聞くわけですね。なんですけれども、このですね、お客様に問いかけをすることによって、お客様自身がですね、例えば、モップが重いかとかですね、あるいは水気が悪いとか、色がダサいとか、いろんなことをお話しいただけると思うんです。で、それをですね、お聞きした上で、よし、じゃあモップを作るぞっていうのは、これはちょっと旧来のことですね。これは本当にお客様のですね、ニーズをちゃんと捉えてるんです。で、デザイン思考では、いわゆるですね、傾聴であったりとか、観察だったりとか、いった形で、お客様自身が本当にですね、課題だと思ってないことをいかに発見するか、気づいていくか、というところが重要になっています。ですので、例えばですけれども、このモップの例でいけばですね、モップで床を掃除をするというところがメインのタスクだとしたら、作業だとしたら、その前後でお客様が何をやっているかというところに本当のニーズがあるんじゃないというふうに考えるのがポイントになります。ですので、モップで掃除をするといったことがお客様の本当の目的なのかといったらそうじゃないですよね。床をきれいにするということが目的なわけです。だとしたら、それはモップを使う必要が本来ないのかもしれないですよね。あるいは、床をきれいにするために前後のですね、観察をすると、例えばですけども、汚れてもいい服を着替えていただくとか、あるいは、バケツと水を入れたりとかですね、なんか絞ったりとか、で、最後はですね、モップにゴミついちゃうんですね。ああ、どうしよう、みたいな感じで。外したい。いった形で、実は掃除をする、モップを使ってるですね、時間よりも、その使ってない時間の方がお客様にとっては多いんですよね。そういった時に、じゃあモップメーカーとして、この使ってる時間だけをですね、快適にするモップを作るのは、やっぱり、いい話じゃないですよね。なので、この赤字になっているところですね。いわゆるモップを使う前後のお客様の課題をしっかりとですね、見ていくってことが重要になってきます。で、これちなみにですね、どういうことだったかというと、これで出たのがですね、クイックルワイパーみたいな、いわゆるこう、モップ部分がですね、剥がせて、で、しかもウェットティッシュみたいになってるっていう、そういう商品が出てきたわけですよね。これは何がポイントだったかというと、クイックルワイパーみたいに使い捨てのですね、紙がついている、クリーナーであればですね、絞る必要もないですし、あるいはですね、ゴミをですね、外す作業もいらないわけですよ。で、かつ、そのクイックルワイパーみたいな、こういう、ウェットティッシュを使うですね、モップはですね、で、そのウェットティッシュの部分をもう一回売ることができるわけですね。リフィルとして販売することもできますよね。なので、新しいビジネスモデルとして、一回買ったら終わりじゃなくて、そのカートリッジとしての布ですね、を販売する、純正の布ですよね。いった形で、新しいビジネスモデルを作ることができた。なので、お客様の視点でものを考えるといったときに、お客様に直接聞くのではなくて、お客様を観察しながら、何が本当のニーズだかっていうのを、いわゆる想像していくってアプローチが、このデザイン思考においては非常に重要であるということです。なので、繰り返しになりますけれども、お客様を中心にデザインしましょうね。これ結構やっぱデザイン系皆さんおっしゃっていて、ふむふむとあると思うんですけれども、そのやり方ですよね。そこを誤解してしまうと、今と変わらないってことなんですよ。
なので、まあ、今回のテレビでもずっとやってたんですけども、ワークショップの時なんですね。座学で、あるいは本を読んでですね、なるほどなるほどと思ったとしても、実際にですね、やってみないと、本当にそれがですね、正しいかどうかってわからないんですよね。なので、我々としては、デザイン系には、講義とですね、ただワークショップという形で、やってみようという形で、ずっと一年はやってきたということになります。で、あともう一つがですね、じゃあということで、じゃあお客様のですね、ニーズとして、いろんなことがあるのが分かってきたというときに、それをじゃあどうプロダクトに落としていくのかというのも一つ課題になります。で、商品開発のポイントとしてですね、我々ニューコンビネーションという言葉をよく使っています。これは何かというと、まあ、いわゆるイノベーションのことなんですけども、イノベーションというのは発明ではないですね。発明ではなくて、進化という意味をよく使います。ですので、今あるですね、リソース、あるいは今ある、まあ、資源とかですね、あるいは、ね、機械の意味ですよ、あるいは技術の意味です。そういったものをいかにですね、発展させるかという考え方が重要だというふうに考えています。ですので、例えばなんですけども、自社の商品が1個あったとしてですね、どうした新規事業で作っちゃうぞって言って、全く関係ないの作ることはないですよね。今の商品の特徴をバラバラに分解して、そして、まあ、市場で売れている商品ですね、今流行ってる商品いっぱいじゃないですか。それをまた分解して、で、それを組み合わせて、で、さらに時代のトレンドを取り込んで、売りやすいものを作っていくっていうことですよね。この新しい考え方として、このニューコンビネーションという考え方を入れていくことによって、今ある技術を活かしながら、売れるデザインを作っていく、売れる商品を作っていくということをやっていこうと言っていたのが、デザインシンキングの大きなもう一つのポイントでした。で、具体例として毎回挙げてたのが、このサバエの漆の例ですね。もうご存知のようですけれども、漆塗りというのは、いわゆるですね、木のお椀で水を溜めて、で、漆塗りという技法があって、そして何よりも和の高級なイメージがあるわけですかね。じゃあこれを使って新しい商品を作ろうって言った時に、よし、じゃあ、お茶碗だったから、うん、じゃあ子供用のお茶碗作っちゃうのとかね。あるいは、なんか食洗機用のお茶碗作っちゃうのみたいな形で、どうしてもお茶碗から抜けない、あ、お茶碗というかお椀ですね。お椀から抜けなかったっていうのが、地域の課題だったわけですね。なぜならお椀をずっと作ってきた。なんですけども、我々チームと一緒にやって作ったのが、こういったの、漆塗りの水筒ですよね。です。で、これ何かというと、お椀じゃないんですよね。まあ、いわゆるですね、まあ、水筒なんですけども、これただの水筒ではなくて、世の中で流行っている水筒とコラボしたんですよ。これ何かというと、ちっちゃい水筒ですね。ポケットサイズなんです。で、ポケットサイズの水筒っていうのは2つ大きな理由があって、1つがですね、女性が持ち歩きやすいんですね。ちっちゃいハンドバッグに入るわけですよね。そして何よりも、エコの部分ですよね。要は、まあ、タンブラーもそうなんですけども、使い捨てのコップをですね、使うのをちょっと減らそうっていう、そういう世の中のトレンドが出てきた中で、じゃあ大きな水筒を持ち歩くのはさすがに邪魔だっていうお客様がいたとして、じゃあこういった小さい水筒であれば、朝行くときに、まあ、お湯でもお茶でもいいですけど、入れていって、で、全部飲み切ったら、会社の給湯室でお茶を作ってまた入れればいいんですね。あるいは、まあ、お店に行ってですね、余ったお茶を入れてしまえばいいわけです。なので、まあ、例えば東京でしたら、たくさんリフィルポイントがあるわけですよね。いっぱい追加で、ドリンク入れるポイントがあるわけです。だとしたら、遠足とか山登りではないので、そんな大きな水筒を持ち歩く必要がなかったってことなんですよね。なので、こういった新しいニーズと、あとはですね、この漆塗りというですね、まあ、技法ですね、和の技法というのを入れていくことによって、まあ、地場のですね、新たな職人さんの支援、まあ、いわゆる、まあ、お椀を塗っていればですね、お椀しか売れないわけなんですけれども、このポケットの水筒は、まっすぐですね、塗るっていうね、簡単に塗れるんですよね。お椀って R になってますけども、ポケットだとか、あるいは、タブラとかはまっすぐ塗りますので、若手の方が塗りやすいんですよ。なので、職人さんが練習するのに使われる。まあ、これは結構いい。若手の方にいきなり難しいホールシーンを塗るのが大変ですから。なので、そういった地場産業の支援、職人さんの支援にもなってますし、何よりもペットボトル削減できますし、あともう一個はですね、漆塗りというのは、いわゆる修理可能なんですよね。傷がついたらもう一回塗ることによって、またですね、元に戻る、まあ、復活することができるんですよ。なので、まあ、漆産業ってですね、このお椀もそうなんですけども、レストランとかですね、あるいは、旅館さんとかに漆出すんですが、
これ5、6年かかってだんだん傷だらけになってきたら、これを回収してお直しして、またお元に戻しするっていう、そういった伝統的にですね、ずっと循環経済みたいなことをやってたんですよ。なので、新品で2万円ぐらいするお椀でもですね、お直しだったら4000円とか5000円でやってもらえるわけですね。そういったときに、2万円相当の漆塗りのお椀が5年に1回お直しすることによって、お客様にはずっと2万円で見えてるし、飲食店から見たら4、5000円で済んじゃってるわけです。で、かつ、漆塗りのですね、漆屋さんはですね、実は木の部分を加工してないので、塗りだけでいいわけですよ。そうすると、塗りって工賃がそんなに高くないですので、5000円とか4000円でも十分利益が出ちゃうんですね。いわゆる利益率が高いビジネスなんですよ。なので、そういったですね、昔から古来から日本がやっていた、そういったお直しの文化っていうものを取り入れることによって、ペットボトルって結構ガンガン落とすじゃないですか。そういった時に、長く使えますよ。で、かつ、和ですので、つまり人の他のお客様よりも、ちょっと目立つ。いいもの使ってるね、みたいな感じで目立つ。そして何よりも、今売れてる商品。つまり140万本とか150万本ぐらい出てる商品ですので、そういった今使っているお客様に対して、これのもっといいバージョンがありますという形で、もう一回入れるんですよ。なので、コラボしてる先のポケテラの会社さんも、結局一回売ったお客様をもう一回アップするんですよ。あるいは、今いるお客様に高い単価のお客様を獲得できる。で、漆屋さんも、今までは百貨店だとか、卸といったところにお椀を販売してたんですが、これ雑貨なので、全く新しい販路ですよ、ね。で、かつ、ポケットの150万本売っている販路にそのまま協力して流しますので、なので、営業さんいらないってことですよね。今あるポケットの売り場に営業を通じて、アップセルで置いてくださいっていうだけですので。なので、そういったですね、新しい売り方ですね。自社の漆を塗る技術と、あとは、世の中の売れている商品と、あとは世の中のプレート。これを足すことによって、新たな組み合わせを作って、で、かつ商品についても、新たなですね、営業さんを雇うわけでもなくですね、コラボレーション先にちゃんと利益を残すことによって、売ってもらうってことができる。で、かつ商品としては、さっき言った、お直しができるみたいな、本来の、漆本来の特徴と、あと、和の高い高級なイメージですね。そういったものに乗っけていくということができるわけです。まあ、なので、イノベーションというのは発明ではなくてですね、時代に合わせてものを進化させるというアプローチ。これが我々の新しいものときの基本であるということです。まあ、なので、これは結構良かったのはですね、値段的にも大体5、6000円なんですよね。まあ、ちょっと高いバージョンとか1万5000円とかなんですけども、なので、5、6000円ですと、いわゆるご贈答品の中でもですね、ハイエンドのお客さんの VIP とかですね、あるいは外資系のホテルさんとかのお配りするものだったりとか、いう形で、ちょっとこう和を意識したプレゼントが最適だったんですよ。なので、本来だったら、これ実際に、例えば7000円で売ったとしても、卸値はもう当然ですけど、その3分の1だったり、半額だったりするんですよ。そうすると、お客様から見たら7000円もするですね、水筒をこう同等にいただけたと思うわけじゃん。あるいは漆塗り自体もさっき言ったように、2万円のお椀とかあるわけじゃん。そういったときに、お客様はずっと漆はいいものが高いものだっていうふうに、もうブランディングできてますから、それに対して、こういったお手軽な、まあ、水筒にしては高いんですけども、漆塗りにしては圧倒的に安いわけですね。そういったものを提供することによって、まあ、いわゆる B2B のお客様も、まあ、手に入れることができました。なので、こういったですね、イノベーションという新しい考え方というのは、今ある商品をとにかく、まあ、分解してみてですね、自社の技術を分解していきながら、何と組み合わせたらいいのかというのをひたすら考えていって、で、かつですね、それが毎回ヒットするとは限らないんですよ。例えば、今言ったこのね、ツイートを20年前に出してたら多分売れないと思いますよ。だってエコなんていうのを一言も言ってない時代じゃないですか。だってもういっぱいプラスチック捨てちゃうと思うんだよね。もう使い捨て。だとしたら絶対売れないんですけども、今のこの時代のトレンドと組み合わせることによって売れるようになってるんですよね。なので、ただ組み合わせるだけだったら、それはもうたくさんの組み合わせを作ることができるんですけども、最後はやっぱりですね、お客様の今のトレンドを見ながら、このタイミングだったらいいんじゃないというふうに考えるというのがいいということです。で、そういった中ですね、エシカルというキーワードが出てきましたので、ちょっとこのエシカルについて、今のトレンドなんですけども、おさらいしようと言ってたのが、このエシカル対応です。で、繰り返しになりますけども、エシカルっていうのは、環境に優しいだとか、社会の人に優しいだとか、それは地域や組織に優しいといったような、そういったことを統合していってます。
ただ、一般論で言うと、エシカルであれというのは、とにかく道徳的。人を、なんていうかな、道に反することはするな。そういうことに、落ちてきます。なので、倫理的、合理的とか言いますけれども、こういったエシカルな消費、あるいはエシカルな企業活動といったものが、価格とか性能ではない、第三の選択肢として登場してきたというのが大きなポイントになります。毎回これ見ると本当ばかり書いてあるなと思うんですけども、これはですね、もうこれ有名なんで何回も言いますよ。この発端はですよ、バーバリーという有名な、宝飾というか、服飾メーカーさんが、焼却処分ですね、いわゆる売れ残った、アパレル商品を焼却処分してしまったことに端を発しています。もうこれがですね、スーパーインパクトですよね。なので、この2018年ですかね、に、より前はですね、右側にある通り、ブランドを守るためであれば、売れ残ったものはですね、ガンガン捨ててよし。つまり、よし、タグを切って埋め立て地に埋めちゃうぞ、みたいなことをやってたわけですよね。そして、そのこと自体がですね、それはバーバリーさん、ブランドを守るために贅沢にも捨ててますね。偉いぞ、っていうふうになってたわけです。なんですけども、それがですね、だんだんこう、世の中の意識が変わって、メインの富裕層の方がですね、これはどんだけ捨ててるんだ。でも、もったいないって言い出して、いわゆるバーバリーの不買運動というふうにおっしゃったんですよね。そういった時に、売れなくなってしまいました。つまり、こういったですね、非環境的なことをやる、いわゆるノンエシカルですね。ノンエシカルなことを企業行動としてやってしまうと、今までいたお客様が突然ゼロになってしまうというですね、売り上げがゼロだったことですからね、を目の当たりにしてしまったんですよ。で、これに驚いたのが、ロンドンの投資家の皆さんですよね。シティの方々、ロンドンの方々は、このエシカルの意識を持たない企業に株を投資していくと、いつ暴落するかわからない。だから、エシカルのことを考えている企業さんを優先して投資しようというふうに考えたのが、この新しいですね、いわゆる、エシカル投資。いわゆる SDGs だとか、いろいろありますよね。そういった考え方になります。で、これはですね、その後ルールになったんですよね。去年、2021年、そうですね。2021年から、そういったですね、金融業界の考えた、エシカルに対する考え方が、TCFD というですね、気象関連財務情報開示タスクフォースの長い、という形で、金融商品じゃなかった、金融機関だけじゃなくて、上場している会社とか含めたんですけども、そういった方々に、どんなことがですね、リスクなのかっていうのを開示してくださいっていうルールが始まったんです。これが去年。なので、さっき言った通り、その CO2 をですね、いっぱい出してる企業がいたとして、じゃあこれって地球変動に対して様々なリスクありますよね。どうしてくれるんですか。ちゃんと対応するなら対応するで、開示してください。あるいは計画を出してくださいっていうのを、上場4000社の対象にですね、義務化されたんですよ、去年から。で、去年は、とりあえず初年度だったんで、こんなことがリスクですっていう発表するまでは言えました。なんですけど、今年の株主総会以降はですね、具体的にじゃあ何をやるんですかと、そのリスクに対してどうヘッジするんですかっていう議論が今始まっています。で、その中でですね、具体的な政策として出てきたのが、このカーボンオフセットという考え方です。これは CO2 をたくさん排出している企業がいたとして、2030年までに国家目標として46%削減しないといけません。これは日本が来ましたね。海外にも公約したんですけども。じゃあ、それに向けて、どれぐらい削減しないといけないかというのを、企業はまず把握しましょう。そして、把握するだけじゃなくて、削減できなかった分についてはですね、いわゆる目標よりも多く出しちゃってる分については、他で努力して削減できた分から埋め合わせしましょう。そういう考え方が出てきた。なので、CO2 削減しましょうねということを決めたのがですね、大体、去年の COP26 かな、なんですけれども、具体的な数値も含めて決めたのがこうなんですけれども、その方法とですね、もしもできなかったときにどうするのという行動方針ですね、についても、しっかりとですね、この後出してくださいということが決まったわけです。で、そんな中ですね、日本もですね、経済産業省が2月1日ですね、先々週ですかね、に、で、このですね、カーボンニュートラル、さっき言ったエシカルの中での、環境の部分ですが、カーボンニュートラルに関しては、一つの方針を出しています。で、これが何かというと、先ほど申し上げた通り、まず企業はですね、どれぐらい CO2 を出しているかを把握してください。
これ具体的にどういうふうになっているかというと、2013年ですね。これが基準年だと。なので、2013年時点で皆さんの会社がどれくらい CO2 を出すかというのをまず計算します。いいですか？で、2013年が嫌だっていう人は、一応ですね、2013年以降の3年間、ね、の平均値でもよしと言ってます。どういうことかというと、2013年よりも後ろの方が CO2 いっぱい出してるって会社がいるんですよ、たまに。そういった時には、そのピークになるところの部分を、まあ、基準にしていいですよっていう、そういう制度ですね。まあ、ただし、単年ではなくて、3か年平均にしてくださいってことです。まあ、ただ分かりづらいので、まあ、シンプルに言うと、2013年をまず測ってくれということで、この2013年の CO2 量をまず計算して、ね、そして2030年、一番右側にありますけども、2030年に、この2013年に比例して46%削減した目標をまず設定します。まあ、46%以上でもいいんですけどね。そして、この線をですね、ピーって引いていくわけですよね。そうすると、今年ですね、あるいは来年でもいいんですけども、どれぐらい削減していかなきゃいけないかっていうパーセンテージ出ますよね。なんで過去から引いていくわけですから、もう46に近づいてるわけですよね。あと10年ぐらいか。で、その計画をですね、しっかりと作ってくださいねっていうのを、ね、発表したのが、この GX リーグ、GX ETS という新しい制度。なので、さっき言ったですね、エシカルやりましょうっていう話の中で、具体的にまずやれって言ってるのが、このカーボンニュートラルタイムですね。で、これは、もう、制度として、施行が始まっています。で、この、GX リーグ、GX ETS って書いてあるんですけど、GX リーグに関しては、これどういうことかというとですね、2026年からは、排出権取引について、義務化っていうか、規制、いわゆる規律を強化していくってことがもう発表されています。なんですけども、それ以前、2025年までは、まだですね、決まってないことがたくさんあるんですよ。これは国際ルールもまだ未整備ですし、国内においても、計算のですね、まあちょっと軸が一部変わってたりとか、まあちょっとなんでできるんですけど、あるいは削減に関しても、J クレジットを得ている、他のですね、削減したクレジットを買ってきてやるだけでは、当然足りないですので、他にもですね、省エネのクレジットを買ってこようとか、いろいろあるわけです。なので、ちょっと細かいルールがまだ決まっていないというのもありますので、2025年までは、とりあえず施行という形で、下にありますね。参加したい企業だけでよしと。つまり、全員参加しなくてもいいということになっています。で、ただし、2025年以降は、やっぱ参加してねと言っていて、で、2033年ですかね。はい。まあ、具体的には、やっぱり2030年をターゲットにしてると思うんですけども、2030年の国家目標である46%削減に向けて、皆様が努力してくださいっていうことが決まっているわけです。で、ちなみになんですけども、ちょっとですね、これもうちょっと細かく言っておくとですね、参加にあたっては2つあります。1つは年間10万トン以上ですね、CO2 を出している会社ですね、については、グループ G という形で参加します。そして、それ以外の企業、多分ほとんどはこっちになっちゃうんですけども、年間10万トンってね、まあまあ出してますね。結構、鉄鋼道とかそういうところになっちゃうので、まあ、ほぼほぼ皆さんも含めてグループ X になると思うんですが、グループ X に関しては10万トン未満の企業ですね、が参加するということになります。これ違い何なのかと言いますと、まあ、一重にですね、大きな違いは、さっき言った国家目標より上回る削減を実現したときに、その上回った量を超過削減額として、取引していい。他の人に売っていいですよっていう制度が、できるんですよね。できるんですよ。で、この制度を利用できるのは、毎年ですね、年間10万トン以上出してた企業に限りなくとりあえずね。で、ただし、未達の場合には当然ですけども、外から買ってきたら、何名してくださいねっていうところは、ルールとしては変わっています。で、じゃあ、グループ X の人はですね、まあ、削減頑張ったところで、メリットないじゃないかって話になるんですけども、実はそうではなくてですね、2つ大きなメリットがあります。1つは、グループ X として、この GX リーグに加入するとですね、削減計画について、開示っていうかですね、公示することができます。これか。GX ダッシュボードといってですね、経産省の配管どこかまだ決まってませんけども、2のページに、その企業のですね、削減目標、削減の実行状況について、
公的にですね、発表することができます。で、これ、なんとなく分かってきましたね。さっき TCFD って言って、いわゆる金融機関ですよ。金融制度が、しっかりとですね、その状況をチェックするって話があったと思うんですけども、それに対応する動きとして、じゃあ具体的にですね、TCFD リスク解除をして、そしてちゃんと対応してますよっていうのを言うってことですよね。つまり、株式対策、株価対策になるってことです。なので、こういった GX 合衆ボードに開示した上場企業に関しては、おそらくなんですけれども、インデックスですね、いわゆる、ファンドさんとかが、インデックス買いって言って、GX 対応企業だけの株をまとめてバルクで買い回すみたいな、そういった動きがあるんですけども、そういったインデックスで環境に優しい企業に投資するといった企業に対してはアピールできますので、当然ですけども、株が押し上げようになるということですね。なので、企業としては、こういった新しい動きに対応しながら、この GX リーグを通じて、どれぐらい CO2 を削減できるのかっていうところを、アピールしていくってことができるっていうのが一つメリットです。あともう一つがですね、GX リーグのグループ X でも入りますと、ちょっとこれ、どういう具体的な補助金になるかまだ決まってないみたいですが、今後、国がですね、GX に様々な、成長投資という形での、支援が決まっています。ですので、例えば補助事業であれば、GX リーグ加盟企業に関しては、その CO2 削減に向けた投資に、補助金だったりだとか、様々な優遇をかけるというふうにもう発表になっています。なので、そういった形で、今後ですね、どうせ投資しなきゃいけないんですよ。皆さんね、このカーボンニュートラルに向けた投資をしていかなきゃいけないんですけども、そうしたときに、2030年に向けて 46% 削減するための動きとして、どうせやるなら早くやった方がいいんじゃないかっていうところを後押しするためにできたのが、この GX でいるという考え方です。で、一応ですね、参加するプロセスっていうのがもう決まっていまして、一応我々も実はもうすでに、ね、去年から参加してるんですけども、参加については年に1回ですね、というふうに予定されています。で、今ですね、2023年ですから、2023年の2月1日以降ですかね、4月28日までに参加するかどうかの、まず意思表示を何かこれしたいというふうに新規のところ。そして、新規でですね、参加しますって宣言した企業は、で、同年のですね、9月29日までに、さっき言った削減計画と、あとはその方針ですね、を、事務局に提出します。そして、10月以降ですね、その年次報告で実際にそれができたのかできないか、ところを毎年報告していくというふうになっています。ですので、一応皆さんがですね、すぐ考えないというのは、とりあえず今年参加するかどうかを4月28日まで決めないといけないんです。そして、参加する場合には、さっき言った通り、まずですね、このご自身が2013年、またそれ以降の平均ですね、参加平均で、どれぐらい CO2 を出しているか、まず計算し、そして、2030年に向けて 46% 削減する計画を作るというところですね。これを参加する場合には、4月28日以上とか、4月中にですね、これか。4月28日までに宣言して、申請して、29日までに計画を作るってことまでをやるということを求められます。で、一応さっきも言った通りですね、義務ではないんですよね。なので、例えばですけども、お取引先がですね、こういった動きに対して、かなりですね、センシティブな会社であれば、やっておいて損はないと思いますし、近々ですね、設備投資等で、新たなですね、省エネの機材を入れたいだとか、あるいはそういったことをですね、計画しているのであれば、早めに計画を作って、様々な補助事業を取りに行くっていうやり方もあると思います。一方で、ただルールがまだ決まってないこととかありますので、今年1年間は、様々な業界の事例を見ながら、自主的にですね、計算をしつつ、来年度の募集期間で応募するというやり方も当然あると思います。なので、ここら辺のですね、GX 絡みに関しましては、まだまだ決まっていることがですね、少ないですので、様子を見ながらでも結構ですが、ただ一つ言えることは、この3年以内にですね、何らかのアクションをしておかないと、乗り遅れてしまう可能性が高いということだけは分かっています。で、この GX 関連、国内法関連に関しましては、他にもですね、様々なルールがあります。温帯法との兼ね合いだったりだとか、あるいは、GHG プロトコルという国際的なサプライチェーンにおける CO2 の算出の仕方との違いみたいなですね。そういったものも様々な細かいルールが規定されていますので、ここら辺はですね、GX リーグっていうので検索すると、
こういった資料が出てきますので、これをご覧になって、いろいろですね、対応を検討するというのをお勧めしています。そして、こんな具体的なですね、ガイドラインとかこの後出てきますので、なんで競合たちよりも早めに対応しておいた方が、なんていうか、さっき言った通り、バーバリーと同じですよね。対応してたら、こっちの発注は続けど、対応しないんだったら発注する理由がない。だとしたら、こっちに寄せようみたいな。そういったですね、世の中の動きに対応した商品作りだったりとか、あるいは契約みたいなことができるわけです。なので、世の中の流れに追いましょうって、さっき、ペットボトルがですね、これか。ペットボトルがリユースになってきてみたいな、こういったコンスーマーレベルですね、消費者のこのトレンドっていうのがある一方で、今言ったみたいな国家トレンドですよね、国の大きなトレンドっていったものも当然ありますので、こういったものをちゃんと理解しながら対応を決めていくっていうのが重要ですねっていったのが問題です。